全然違うなって思ったのがこちらなんですよね。どうもこんにちは、まみよしです。iPhone 16シリーズ購入検討してて、迷ったら機能もいっぱいついてる iPhone 16 Pro 購入しようって思ってる方も多いと思うんですけども、実は iPhone 16 Pro で押してる機能が iPhone 16の方が優れてる場所があったので、今回はその機能の紹介と、あとは実際どんな人がどっちを選ぶべきなのか、スペック表を見ながら解説していきたいと思います。やっていきましょう。ということで今回はこちらの iPhone 16と iPhone 16 Pro を比較していきます。まず結構大事なのがカラーバリエーション。iPhone 16に関してはウルトラマリン、ティール、ピンク、ホワイト、ブラックとかなりね、ポップの色味が多いです。なのでこのウルトラマリンとかティールとかピンク、こういったカラーが欲しい方はiPhone 16選ぶのいいと思います。で、それに対して iPhone 16 Pro はデザートチタニウム、ナチュラルチタニウム、ホワイトチタニウム、ブラックチタニウムの4色展開になってます。このゴールドとかナチュラルとか、こういったちょっと大人な感じの色が欲しい方はこの16 Pro の方が色的にはいいのかなと思います。ただクリアケース以外のケースつけちゃうと基本的に色はカメラ周りの部分しか見えないので、どっちを選んでもいいのかなと思います。で、いろんなケースに合う色はこの白が結構おすすめですね。ホワイトとかブラックに関しては長く使ってても飽きずに使っていけると思います。迷ったら白黒おすすめです。で、価格に関しては結構変わっていて、iPhone 16が12万4800円、16 Pro が15万9800円、約3万5000円の価格差になります。36回払い、3年払いの場合でも月1000円変わるっていう感じですね。で、ここからは実際に使ってみた感想を踏まえて紹介していくんですけども、まず画面サイズ。これ iPhone 16 Pro ベゼルが細くなって筐体も少し大きくなったことによって画面が 0.2 インチアップしたんですけども、個人的にはこの 6.1 インチと 6.3 インチ体感差はほぼほぼないです。言われなきゃわかんないぐらいの差なので、画面が大きいからプロを選ぶっていうことは全然必要ないです。ただちょっとディスプレイに関しては違いがありまして、16 Pro に関してはプロモーションテクノロジーっていう 120Hz のヌルヌルディスプレイを搭載しています。iPhone 16は 60Hz なので2倍の滑らかさで動くディスプレイ。これは結構体感差があって、それこそね、荒野行動とか、そういった FPS とかのゲームをやる場合は、この 120Hz で滑らかな映像の方がエイムが合わせやすかったりして有利に立ち回れたりするので、こっちの16 Pro 選ぶのがおすすめです。あとはネットサーフィンしてる時のスクロール、こういうスクロールとかも滑らかさが2倍16 Pro はあるので、スクロールを良くするとか、目がちょっと疲れやすいとか、そういった方はプロモーションテクノロジーの恩恵結構受けられると思います。なのでそういった方は16 Pro でもいいかな。このプロモーションに関してはかなり個人的な価値があると思ってるので、ここを重視するっていうのは結構ありだと思います。この常時表示ディスプレイに関しては僕はオフにして使ってます。常時表示ディスプレイにしておくと画面つきっぱなしでウィジェットがずっとね丸見えになっちゃうので、個人的にはあんま好きじゃないのと、あとはねこの常時表示ディスプレイをオンにしておくと結構バッテリーの減り早くなるので、僕はこちらオフに使ってます。なので両方どっちを選んでもそこまで変わらないかなと思います。解像度の違いに関してはこれは画面サイズの大きさでの違いになってて、画面の密度っていうのは460で変わってないので、画面の綺麗さに関しては同じですね。輝度とかに関しても全く同じ。で、今回ね、最小輝度これ1、2とに iPhone 16シリーズからなったんですけども、正直ね、こちらはちょっとだけ確かに違うんですけども、ショート動画で出している iPhone の画面の明るさを限界以上に下げる方法っていうのがありまして、それを使うことによって今までの iPhone でもこの1、2とよりもさらに下げることができるので、このために iPhone 16シリーズを買うっていうのは全然しなくていいと思います。なのでこれは気にしないでいいと思います。で、あと見た目とかに関しては側面の素材が違っていて、 iPhone 16はアルミで16 Pro はチタンになってます。ただみんなケースつけると思うので、これはねどっちでもいいと思います。で、アクションボタンに関しては今回両方とも搭載されていて、チップですね、 A18 チップと A18 Pro チップでスペックがちょっと違ってくるんですけども、正直この A18 チップでも全然問題ないですね。それこそゲームとかでも快適にプレイできるし、なのでこのチップに関しても正直どっちを選んでもいいと思います。ゲームの FPS どのくらい違うのかっていうのはまたね今度検証して動画出そうと思ってます。 GPU のコア数は1個違うので、ゲームやる方だったら18 Pro でもいいけど劇的に違うっていう感じではないと思います。はい。あとカメラコントロールとか両方ともついて、今回の iPhone 16の方がいいっていうポイントがこちらです。カメラ iPhone 16 Pro に関してはこんな感じでプロのカメラシステム、4800万画素のメインカメラに4800万画素の超広角、そして5倍の望遠レンズがついてます。それに対して iPhone 16は48メガのメインレンズ、フュージョンレンズっていうのは数値上は一緒です。超広角に関しては1200万画素。今回僕がね、これ全然違うなって思ったのがこちらなんですよね。48メガピクセルのフュージョンカメラ。1倍レンズのカメラになってます。じゃあちょっとこれ早速見ていきましょう。まずは iPhone 16 Pro から今回1倍で検証していきます。まず1倍で寄れる範囲。はい。
iPhone 16 Pro の場合はだいたいこの辺ですね。で、今回2倍ズームがついてまして、こちらは4800万画素のカメラから真ん中を切り抜くことによって画質劣化なしで写真を撮影することができるので、だいたいここまで iPhone 16 Pro だと寄れる形になります。もちろんね、超広角のマクロカメラを使えばこんな感じで寄れるんですけども、これはね、ちょっと画質が悪くなるので僕はあんまり使ってません。続いてこちら iPhone 16ですね。こちらどの辺まで寄れるのかというと、はい。だいたいこの辺になります。で、ここからさらに2倍ズームができるので、この辺ですね。iPhone 16 Pro の2倍よりも iPhone 16の2倍の方がかなり寄れてるのがわかると思います。これが結構大きいですね。特にテーブルフォトとか机の上の写真を撮るときとかっていうのは結構寄りたいことが多いと思うんですけども、そういった時にプロの寄りだとちょっと物足りないなって思うことがあります。さらにいろんな料理が載ってて、その中の唐揚げ部分だけズームしたい時とか、そういった時はね、この iPhone 16の方がいいのと、あとは物を大きく映したいっていう方に関しては iPhone 16の方がここはかなり優れてるなと思いました。これがね、ちょっと iPhone 16めっちゃいいなと思ったポイントです。ただね、望遠レンズっていうのは iPhone 16 Pro にしかついてないので、遠くの看板を見たり遠くの写真を撮ったりしたい方、そういった方はね、こっちの16 Pro の方がいいと思います。なので YouTube の撮影で細かい部分を映すとか、そういった時は16 Pro よりも16の方が寄れて綺麗に映すことができると思います。ただ映像だとこの16 Pro はログ撮影できるんですけども、16はできなかったりするので、そういった差別化はあります。で、そう。で、iPhone 16 Pro に関しては寄れない代わりに超広角カメラっていうのが1200万画素から4800万画素になってます。それによって超広角カメラの真ん中を切り出して 0.5 倍を2倍ズームして1倍の画角で超広角カメラで撮っても画質劣化なしで撮るっていうことができます。ただね、画質はやっぱりフュージョンカメラ、センサーの大きいメインレンズの方が綺麗に撮れるので、やっぱりね、近距離は16の方が個人的には好みですね。で、これなんでこの同じ4800万画素のフュージョンカメラで違いが出るかって言ったら、センサーサイズが違うんだと思います。結構カメラとかもそうで、マイクロフォーサーズのセンサーサイズが小さいカメラに関しては結構被写体に寄れたりするんですけども、フルサイズのカメラとかだとあんまり寄れなかったりします。多分そのセンサーサイズの違いで寄れるか寄れないかっていうのが出てるんだと思います。ただね、この iPhone 16と16 Pro のセンサーサイズの差で、そこまでね、大きな画質の差っていうのはなかったので、メインカメラ iPhone 16のでもいいのかなと思いました。夜間だと若干画質は16 Pro の方がいいかなと思うんですけども、結局ナイトモード、長時間の1秒とか2秒スマホを固定して撮るモードを使えば綺麗に両方とも撮れるので、正直この1倍2倍に関しては iPhone 16の方が性能は上だと個人的には感じてます。人によりますね。参考になったと思ったらグッドボタンお願いします。あとバッテリーの持ちに関しては16よりも16 Pro の方が5時間長く再生できるっていう感じになってます。ただね、これビデオ再生なのでそんなに違いはないかなと思っていて、どっちでも正直持ちますね。なのでこのバッテリー持ちのために iPhone 16 Pro にするっていうことは別にしなくていいと思います。それだったらね、こっちにモバイルバッテリーとか買った方がいいので、ここのバッテリー持ちに関してもそこまで大きな差はないのかなと思います。で、大きい点がこちらですね。USB-C っていうのは両方とも一緒なんですけども、iPhone 16は USB2、iPhone 16 Pro が USB3 になります。これ USB3 の方が最大20倍速いデータ転送って書いてあるんですけど、基本的にデータ転送って言ったらこっち。で、USB2 に関してはかなり遅いので、外付け SSD とかを使ってよくデータをやり取りするよっていう方は16 Pro の方がいいと思います。ただ16でも大容量のデータは寝る前にデータ転送するとか、そういった形であれば全然問題ないので、使い方によると思います。僕が最近使ってるワイヤレスマイクとか、そういったものは USB の速度は関係ないので、両方とも使えます。で、あと重さ。これも結構重要で、iPhone 16 Pro が 199g に対して iPhone 16は 170g ということで 29g、約 30g も軽くなってて、これ結構体感差あるので、できるだけ軽く使いたい、重いのは手が疲れちゃうよっていう方は絶対に iPhone 16の方がいいと思います。この 30g 結構変わります。で、あと最後にもう一個だけ違うポイントがありまして、こちら iPhone 16 Pro は今回からスタジオ品質の4マイクアレイっていうのになりました。これによってマイクの音質も上がってるんですけども、iPhone 16に関してもマイク音質はいいし、あと最新のオーディオミックスって言って背景の空気清浄機の音とか、あとは街でガヤガヤしてる音、そういったものをカットしてくれる機能は両方とも使えるので、そこまで気にしないでもいいのかなと思います。16も今まで通り綺麗だし、16 Pro はさらに綺麗になったかな
っていう感じ。ただ、やっぱりね、ここのマイク変えるよりも、やっぱり外付けでマイクをつなげた方が、やっぱ音質は変わってくるので、そんなに気にしなくてもいいと思います。この機能差で価格差35,000円になります。高ければいいってもんでもなくて、iPhone 16 Pro の方が重かったり、あとカメラが寄れなかったりするし、iPhone 16は重量自体が軽いから持ち運びしやすいし、手が疲れにくいし、被写体までしっかり寄れるっていう感じで、一長一短あるので、本当にね、自分の使い方とか好みに合わせて選ぶのがいいと思います。ということでいかがでしたでしょうか。今回 iPhone 16の方が被写体にかなり寄って撮影できるっていうの分かったんですけども、やっぱりね、この5倍レンズっていうのが遠くのメニューとか看板を見るのに便利さを感じているので iPhone 16 Pro の方がおすすめではあるかなと思います。ただ、出かけて近くの料理の写真を撮るだけとかの人はこっちの iPhone 16 Pro よりも iPhone 16の方が優れてるので、そういった人はプロじゃなくてこっちの16を選ぶっていうのも全然ありだと思います。しかも安いしね。なので自分の使い方に合った iPhone を購入してみてください。僕は両方使ってみた感じ、やっぱり16 Pro の方が好きでした。ただ軽さとかもあるんでね、どっちが優秀とかっていうのは特にないかな。どっちが自分の使い方に合ってるかっていう感じだと思います。今購入検討してる方、iPhone 16と16 Pro どっち欲しくなったのかよかったらコメントで教えてください。あと、今使ってる iPhone もぜひ教えてください。以上、バイバイ。